演舞開演。どうも、私のズレズレなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はこちら、チャンネル登録よろしくお願いします。こちら、サッカルビーのプロジェクトス福島イカ人参味を食べたいと思います。イカ人参って そういう料理、郷土料理あるんですかね。どんな味なのか、なんかこれがスタジオにも本日食べたくなるような、こんなあの例は、まあ中身は通常の感じですけど、あれギザギザ系か、これギザギザ系ですね。通常のポテトチップスとちょっと違うな。ではいただきます。そこまで野菜の味がするわけではなく、さっぱりとしたお醤油が美味しいですね。今度は実物食べてみたいです。クサクした食感に醤油の程よい甘辛い味があって、とっても美味しかったですね。まあ、ここにイカ人参の説明書いてありますね。さすがにイカや人参のようなそういう味はしなかったですけど、そういうのをこの醤油ダレに絡めているということなのでしょうか。だとしたら本物もぜひ食べてみたいですね。違った食感が味わえそうですから。サクサクとしたこれとよく合うお醤油の風味でしたので、こちらの点数とさせていただきます。それでは蛍見て水ふふ欲しがるや、この喉はなんで星水を欲しがるの。まあ、蛍は確かに海辺で詰まってるイメージあります。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞主演、海辺じゃなくて水辺だ。